動画を聞いていただきましてありがとうございます。先ほどですね、3回、第3回目としてですね、韓国がですね、反日した理由ということについてですね、お話したいなと思います。この前はですね、第3章の前半としてですね、韓国が反日教育をしているというようなことをですね、根拠を挙げて説明をさせていただきました。韓国はもともと反日ではなかった。韓国人というのは日本人に温かい気持ちを持っていた。だけど反日教育をしたことによってそれが変わってきたんだよという話をしました。今回はですね、なんで韓国が反日をしたのか、そのことについてお話したいなと思います。韓国がですね、反日した理由っていうのはですね、いくつかあるんですけど、それはですね、3つほどに分かれるかなというふうに思います。で、これについてですね、ちょっと一つずつ説明していきたいなと思うんですけど、韓国がですね、反日した理由の一つ目っていうのは、イ・スンマンという大統領がいたことですね。このイ・スンマンってどういう人なのかっていうと、実は日本が統治する前からですね、彼が生きてた人でですね、で、日本の統治時代、1910年から1945年の間、35年間というのはですね、その前からそうなんですけど、彼はほとんどアメリカにいたんですね。実は彼はですね、韓国人で初めてアメリカの大学を出た人なんです。あだ名はドクトルって言うんですね。いずれにせよ彼はですね、日本の統治時代ほとんど韓国にいなかった。朝鮮半島にいなかった。1年ぐらいいたんですけど、ほとんどいなかったんです。その前からアメリカにいて、日本の統治時代1年ほどいてからまたアメリカに行ったんですね。だから彼は非常に英語が堪能だった。そして彼自身はですね、韓国が今、韓国の元だとしているのがですね、大韓民国臨時政府というのがあるんですけど、その臨時政府のですね、初代の、リーダーなんです。彼はアメリカでそのコネクションを持っていたんで、いわゆるお金が稼げるんですね。いわゆる朝鮮系の人からお金を集められるわけです。であるがゆえに彼を大あのいわゆるリーダーにしたんですけど、その時代からですね、ずっと彼は抗日活動をしていたんです。彼の一つの売りは、一日たりとも親日派だったことがないってことなんです。戦後になってですね、イ・スンマンとかいろいろ朝鮮半島に来たりするとですね、朝鮮半島内でやってた反日活動してた人っていうのは、結局何らかの形で日本に妥協してるんですよ。これはしょうがないことなんですけどね。で、彼はそれがなかった。で、なおかつは英語を喋れた。非常に堪能だった。40年以上アメリカにいたわけですが、非常に堪能なわけです。だから、戦後アメリカが、その朝鮮半島を支配する中において、リ・スンマンというのは非常にいい位置にいたんですね。で、彼はですね、今言ったように朝鮮半島にいなかったもんだから、金も組織も持っていなかったんですよ。で、朝鮮半島内にはですね、日本の統治時代はいい時代でしたから、ある面日本と妥協しながらですね、お金を稼いでた有力者っていうのは何人かいたんですよ。で、その有力者の協力を得つつも、有力者を抑えるためには、日本時代に彼らは日本人と仲良くやってたっていうのは、彼らにとってデメリットになるんで、反日をより煽った方が良かったんです。なおかつアメリカから援助を得るためにも、アメリカは日本と戦争しましたから、反日というのは都合が良かったんですね。つまり彼イ・スンマンにとってみると、韓国内にいたお金も持ってるし、組織も持っている。で、そういうイ・スンマンのライバルたち、それを倒すためには、むしろ反日を煽った方が都合が良かったんです。あいつらは日本人と妥協してお金を稼いだんだよって言った方が良かったんですね。彼らの金や組織は欲しかった。イ・スンマンというのは金も組織も持ってなかったですからね。ずっとアメリカにいたんだから、朝鮮半島内には組織なんか持ってないわけです。ここは他の独立運動やってたね、例えばベトナム戦争やってたホーチミンとかとは全然違うところなんですね。彼は本当に独立運動をやってたから、組織を持ってるんです。そして組織のリーダーでもあったんです。だけど、イ・スンマンなんていうのは組織も持ってないんです。独立運動をやっていたのは事実だけど、全然成果なんて上がってなかったから。だけど、先ほど言いましたように、反日活動っていうのは1954年から行ってるんですよ。これはなぜかっていうと、前年に朝鮮戦争が終わってるんですね。つまりどういうことかっていうと、朝鮮戦争っていうのは一つのイ・スンマンの求心力になってた。彼の、いわゆるスローガンって北進統一、つまり武力統一だったんですね。北に軍隊進めてって統一しますよってことだ。
だけど54年にはですね、朝鮮戦争が終わって、実は朝鮮戦争はすぐ再発するんじゃないかって言われたけども、いろんなことがあって再発はしそうになかったんですね。つまり53年に朝鮮戦争が終わり、54年にはもうすでに分断が固定化することが現実味を見てたんです。で、つまり彼は反共、つまり北進統一が言えなくなったことなので、より反日を鮮明にするようになったんですね。これが54年に反日教育をした、その理由である。彼は自分の求心力を上げるためにも、54年に特に反日教育をせざるを得なかった。共産主義を倒すってことができなくなったから。で、もう一つある、韓国が反日の理由っていうのは、じゃあイスマンが煽っていたなら、イスマンがいなくなったらなくなるだろうと思うでしょ。イスマンは1960年、終戦から15年後に、失脚するんですね。クーデターが起きる、というか革命が起きるんですかね。今からからか、アメリカ、韓国で4月革命と言ってますけど、で、これはその後もですね、反日というのは継続するんですよね。で、それはなぜかっていうと、パク・チョンヒという、後の大統領がいるんですけど、彼がその後に実権を取るんですね。で、彼はですね、貧しさや共産主義に対する脅威のために反日を煽るんです。当時の韓国っていうのは、先ほど言いましたように非常に貧しい国になった。だから日本から経済支援が欲しかったんですね。もう一つは反共の、脅威っていうのがあった。だから反共に対応するためにも軍国主義を強化せざるを得なかったんですね。つまり国民に負担かけるんですよ。ということは、国民に負担かけるということは、何らかのことでガス抜きしなきゃいけないんですね。で、それが反日だったんです。反日っていうのは、リスクがなくて便利な道具だったんです。リスクがないということは、日本は反発しないからですね。で、実はこの時に、反日っていうのはですね、長い間、イスマン政権より後にですね、18年ぐらいイスマン、パク・チョンヒの政権できますけど、この時に定着したと言われてるんです。反日は正しい、反日は国是という感じですね。で、これが反日をしたもう一つの理由、つまり貧しさや共産主義に脅威を感じ、その貧しさや共産主義のた脅威の対抗するために軍国主義が煽った。そうすると国民に負担をかけるんですね。自由が奪われる。その憂さを晴らすために、ストレスを解消するために反日を煽ったっていうことですね。もう一つは、国民への迎合なんですね。これはいわゆる韓国のですね、反日教育っていうのは、どういうふうに国民は迎合していったのかっていうとですね、これは先ほどの朝日新聞の記事のも別のところなんですけど、1953年12月4日、日本の敗戦と同時に韓国の政治の主導権を握ったのは大多数の国内の人ではなく、アメリカなり中国なりから入ってきた政治亡命者たちだと。最近フランスから朝鮮に帰ってきた人たちの話でも、商売敵だとか恨みがあると、あれはドイツと協力したなど密告して韓国に入れてしまったりする。それと同じ。あいつはチャキチャキの日本、親日派だというのは怖いのですと。つまり戦後になって、イスマン政権になって、いや、日本人と仲良かったっていうのは、イスマンのお気に召さなかったわけですね。そうすると、親日派っていうのは、粛清される可能性があったんです。これは一般人もそうなんです。だから彼らは親日派と見られるのが怖かったんですね。これ、ちなみにこれを証言しているのは、韓国人なんです。韓国人のソウル新聞のいわゆる日本特派員の方です。で、反日大統領、つまりイスマンの大統領ですね、の下で親日派と思われることが、韓国国民にとっては非常なリスクになったんです。で、反日を主導する大統領に、韓国の国民が迎合していったんですね。最終的にはこれが、韓国人の方が主導するようになってるんですけど、このいわゆるイスマンが独裁政権を作るためっていうのが一つと、もう一つは、その後に、パク・チョンヒ政権以降がですね、いわゆる貧しさもしくは共産主義に対抗するために軍国主義を強める。で、そのために国民に不満がたまる。その不満をそらすために反日を煽っていったということと、もう一つは国民がですね、イスマン政権以降反日教育をするのに対して積極的に迎合していったってことなの。
この3つの理由が韓国が反日になっていった理由でもあるんですね。そして現在においてはですね、この韓国の反日っていうのはですね、韓国人の娯楽として反日が行われていると。韓国人は反日をするのが面白くて楽しいからやっている。まあ、それがもともとこういう3つの理由ですね、イ・スンマン、そして国民の不満を、矛先を向けると。そして、韓国国民の積極的な反日への迎合というのがあって、それがその定着することによって、韓国人の娯楽として反日が行われているという状況になっているんですね。でですね、まとめるとですね、韓国人っていうのはもともと反日はなかったんです。で、それをイ・スンマンという反日しか脳がない、アメリカと英語で喋れるというですね、そういう脳がない大統領がですね、自分の権威付けのために反日を利用してた。つまり、日本に苦しめられたっていうと、それを救った私、イ・スンマンというのはかっこいいだろって話なんです。そして、その後に、韓国っていうのは経済的に非常に苦しかったですから、国民への負担が増える。で、それに対して、国民に対して、反日をすることによって、矛先をそらすよっていう話があったんですね。で、それによって反日が定着し、娯楽化していったっていうことが実情だというのが現実なんですね。だから、韓国というのは、もともと反日じゃなかった。もともと反日じゃなかったんですけど、イ・スンマン政権の独裁によって反日教育をされていって、それから定着していった。今回の話は、前回の動画、第2回目の差別とは何かという動画の中においても、差別というのは人間の本能だというお話をしましたけども、そういう本能をですね、一生懸命煽っていったっていうのがイ・スンマンであり、であるがゆえにですね、反日というのは国民に定着していったんだろうというふうに思います。多分日本でも戦後ずっと反米教育とかやってったら、我々日本人もアメリカ人に対して反米的な意識を持ったんだろうなというふうに思うわけですけど、日本ではそういうことやらなかったわけですね。でも韓国では反日教育をしていた。つまり韓国が反日になっていった理由というのは、そしてなんで反日をするのかっていうのは、結局のところ日本側に理由があるんではなく、戦後の韓国の反日教育に理由があったということが言えるんだろうなというふうに思います。どうもありがとうございました。